1000年ほど前に編まれて以来、詩歌選集、和漢朗詠集は日本人の美意識を形作ってきた。季節や時物ごとに配した白居易の漢詩、紀貫之の和歌などの集句は、後に平家物語、謡曲といった日本文学の血肉となった。その朗詠集に今の時節にふさわしい詩句がある。人さらに若いことなし、時すべからく惜しむべし。平安前期の官僚で詩才を高く評価された小野高村による漢詩だ。人は二度と若い時がないから少年の春を惜しむがよい。新潮日本古典修正という意味である。本来なら今頃は多くの学校で入学式が行われ、一堂に会した若者と父母らが新たな生活に思いを馳せていたことだろう。ところが山形市を中心に新型コロナ感染が止まず、式典中止を余儀なくされた大学もある。国の最初の緊急事態宣言から1年を経ても状況は好転しない。でも二度と戻らない青春の価値はいつの時代も変わらない。まさに時すべからく惜しむべしである。ちなみに先の漢詩の続きはこうだ。年常に春ならず、酒を虚しくすることなかれ。せっかくの春、飲食して楽しもうと歌うのだが、こちらはしばし自重の歩道。